スルメちょうだい2枚入り。おう、スルメちょうだい。あー、なんかすげえ色がついて透き通ってんな。おお、生々しい。なんかイカの厚さがまた部分によって違う。これさ、イカって知らなかったら食べ物だと思わねえよな。あ、これ甘い。スルメちょうだい、すげえ甘い。甘くてトロッとしてる感じがあるのかな。そしてもう一つ気づいたのが、イカの厚みの個体差が結構ある。2枚切りで2枚の厚さが全然違ったの。なんか不気味だな、この凹凸感。うん、うめえな。結局うまいしね。まあ砂糖多めで味付けしてるっていうのもあるけども、しょっぱくないっていうのがいいよ。うん、うめえ。あほが期待あるね。噛むと味が出るっていうのがいいね。やる気が出る。あー、終わった。2枚入ってるとなんかしっかり食べられていいわ。